皆さんこんにちは。日本語学習ポッドキャストおしゃべり日本語の時間です。今日は私太郎と花子でお届けします。皆さんこんにちは。よろしくお願いします。はい、花子さんこんにちは。今日は特別な日ですね。もうすぐお正月です。テーマは日本の新年について話しましょう。新年の習慣、食べ物、風習、やってはいけないこと、初詣などたくさんありますよ。そうですね。お正月は日本で一番大事な行事です。みんな家族と一緒に過ごします。日本語を勉強している皆さんにも日本の文化を知ってもらいたいです。まずは基本的な言葉から始めましょう。新年は新年、またはお正月。1月1日は元日、またはお正月。元旦は元旦です。明けましておめでとうございます。これは新年の挨拶、ハッピーニューイヤーの意味です。みんなゆっくり言ってみてください。明けましておめでとうございます。いいですね。返事は今年もよろしくお願いします。今年もよろしくお願いします。家族や友達に言います。お正月は12月31日から始まります。31日は大晦日、大晦日。夜に年越しそばを食べます。年越しそばは年越しそば。長いそばを食べて長生きを願います。私、毎年食べますよ。私も。そばは細くて長いから長い人生を表すんです。家族と一緒に食べると美味しいですね。大晦日の夜、テレビで紅白歌合戦を見ます。紅白歌合戦。有名な歌手が歌う番組です。そして108回の鐘の音を聞きます。除夜の鐘。お寺でつきます。108は人間の悪い心の数だそうです。悪い心を払って新しい年を迎えるんですね。じゃあ1月1日の話。朝起きてまずはお雑煮を食べます。お雑煮はお雑煮。お餅が入ったお吸い物です。地域によって味が違います。関東は醤油味、関西は白味噌味が多いですよ。私の家は丸いお餅です。関西は丸餅、関東は角餅が多いですね。お餅は餅。餅つきもします。餅つき。餅つきはもち米を蒸して杵と臼でつきます。杵と臼。今は機械でやる家も多いけど、昔はみんなでつきました。楽しいですよね。ペッタンペッタンって音がします。お正月料理は他にもおせち料理があります。おせち料理。重箱に入った特別な料理。重箱は重箱。1の10、2の10、3の10。意味のある食べ物がいっぱい。例えば、黒豆は黒豆。豆で健康に働けますように。豆は元気という意味もあります。数の子は数の子。子孫繁栄の願い。たくさんの卵があるから。伊達巻きは伊達巻き。巻物みたいで学問の成就を願う。昆布巻きは昆布巻き。喜ぶにかけています。栗きんとんは栗きんとん。金運アップ。金色だから。おせち料理は保存が効くものばかり。お正月はお店が休みだから作り置きです。おとそも飲みます。おとそ。特別なお酒で健康を願います。年少者から順に飲むんですよ。あと、お年玉。
お年玉。子供にお金をあげます。ポチ袋に入れて。ポチ袋。私は子供の頃、たくさんもらって嬉しかった。今はあげる側ですけど。私も。大人になるとお年玉をあげるのが仕事ですね。次は初詣の話。初詣。新年初めてのお寺や神社にお参りします。有名なところは明治神宮や浅草寺、明治神宮、浅草寺。とても混みます。二礼二拍手一礼。二礼二拍手一礼。神社でお参りの仕方。お寺は手を合わせるだけ。おみくじを引きます。おみくじ。大吉、中吉、小吉、凶など。大吉、中吉、小吉、凶。大吉が出たら嬉しいよね。凶が出たら木に結んで帰る。お守りや絵馬を買います。お守り、絵馬。願い事を書くのが絵馬です。書き初めもします。書き初め。新年初めての習字。他に門松や締め飾り、門松、締め飾り、正月飾りです。家を飾って神様を迎えます。松の内は1月7日まで。松の内。7日まで飾ります。やってはいけないこともあります。例えば、お正月に掃除をしない。服を吐き出さないように。刃物を使わない。縁を切らないように。お正月は喧嘩もしない方がいいですね。鏡開きは1月11日。鏡開き。お餅を割って食べる。割るって言わず、開くって言います。今日はここまでで、お正月の基本的な習慣と食べ物を話しました。皆さん、覚えましたか？ゆっくり復習してくださいね。皆さん、こんにちは。またおしゃべり日本語です。お正月の続きをしましょう。前回は大晦日からお正月の食べ物、初詣まで話しましたね。はい。今日はもう少し詳しくお正月の習慣ややってはいけないこと、地域の違いなどをゆっくり話します。日本語を勉強している皆さん、復習しながら聞いてくださいね。まず、お正月の過ごし方。お正月は三が日といって、1月1日から3日までが特に大事です。三が日。この期間は家でゆっくり家族と過ごす人が多いです。仕事も休みで、お店も閉まっているところが多いですよ。だから、おせち料理やお餅を食べてのんびり。テレビではお正月特番がたくさんあります。箱根駅伝とか面白いですよ。箱根駅伝。大学生が走るマラソンリレーです。私は毎年見ます。応援したくなりますね。あと、初売りもお正月の楽しみ。初売り。デパートやお店が1月2日からセールします。福袋を買います。福袋。中身がわからない袋で安く買えるんです。当たりだと嬉しいけど、外れもある。私去年服の福袋を買ったら全部サイズが合わなくて友達にあげました。それもお正月らしい話だね。次は年賀状の話。年賀状。新年の挨拶状です。12月に書いて1月1日に届くように出します。今はメールや LINE で明けおめっていう人も多いけど、年賀状は伝統です。明けおめは明けましておめでとうの略。若い人の言葉。
年賀状には干支の絵が描いてあります。2026年は何の年かな？待って、今年は2025年だから、来年は日のじゃなくて、十二支で言うと、2026年は馬年？いや、違いますね。2025年は蛇年。2026年は馬年です。馬年。馬の年ですね。毎年干支が変わります。ネズミ、牛、虎、みんな知っていますか？繰り返しましょう。ね、し、と、ら、た、つ、み、馬、ひ、つ、じ、さ、る、と、り、い、ぬ、い。お正月にはたこ揚げや羽つきをします。たこ揚げ、羽つき。昔の遊びです。女の子は羽つき、男の子はたこ揚げが多いですね。羽つきは羽子板で羽を打ちます。羽子板。負けると顔に墨を塗られるんですよ。今はあまりしないけど、昔はよくやりました。あと、駒回し。駒回し。駒を回す遊び。地域の違いも面白いですよ。お雑煮はさっき言ったけど、北海道はお餅が四角で、甘いあんこが入ったりするところもあるそうです。九州はかつおだしであごだしとか。具も違います。家族の味があるんですよね。おせちも地域で違うものがあります。関西はたたきごぼうとか、たたきごぼう。ごぼうを叩いて作る料理。お正月のきっぱり。きっぱり？きっぱりってきっぱりと悪いことをやめるって意味で、禁煙とかダイエットとか始める人もいます。目標ですね。新年の抱負。新年の抱負。今年は日本語をたくさん勉強します。ってみんなもどうですか？いいですね。私も今年はもっと運動します。毎年言ってるけど。お正月の終わりは七草がゆ1月7日。七草がゆ、7つの草を入れたおかゆで胃を休めます。お正月食べ過ぎた後だからちょうどいいんです。セリ、ナズナ、五行、箱べら、仏の座、すずな、すずしろ。七草の名前です。歌で覚えられますよ。セリナズナって歌があります。あと、どんと焼き。1月15日ごろ、どんど焼き。正月飾りやお肌を焼きます。神様を送る行事。これでお正月が終わります。普通の生活に戻るんですね。では、少し会話の練習をしましょう。新年の挨拶シーン。明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。去年はお世話になりました。今年もどうぞよろしく。お年玉ありがとうございました。子供役で。どういたしまして。たくさん使ってね。こんな感じで丁寧に言います。ゆっくり練習してください。今日はお正月の過ごし方や遊び、地域の違いまで話しました。日本の新年、楽しそうでしょ？もし日本に来たらぜひ体験してくださいね。それではまた次回。ありがとうございました。良いお年を。皆さんこんにちは。おしゃべり日本語のお正月スペシャル続きです。前回は年賀状やお正月の遊びまで話しましたね。はい。今日はもっと深いお話や皆さんの質問に答えながらお正月の締めくくりをしましょう。日本語学習者の皆さん、一緒にゆっくりおさらいしてください。
まず、干支の話の続き。年賀状に書かれる干支。2026年は馬年です。馬年、馬の年ですよ。馬は元気で速く走るイメージですよね。そう、十二支の7番目が馬。力強くて成功や前進の象徴です。2026年は特に日の絵馬といって情熱的な年になるそうです。日の絵馬。年賀状に馬の絵がたくさんある年ですね。皆さん、年賀状をもらったら、干支を見てみてください。かわいい馬がいっぱい。あと、お正月のきっぱりじゃなくて新年の目標の話、新年の抱負、新年の抱負。多くの人が1月1日に目標を立てます。例えば、今年は健康のために運動する。または、日本語を毎日勉強する。皆さんも抱負を立てましたか？私たちはポッドキャストをたくさん作る。もっと皆さんの役に立つものを。お正月の終わり方。1月7日は七草がゆ。それから1月15日頃にどんと焼き。正月飾りを焼いて神様を送ります。地域によっては詐欺帳とか言います。詐欺帳。火を見てお餅を焼いたりします。楽しい行事ですよ。お正月が終わると普通の生活に戻ります。でも心は新しくなった感じがしますよね。新しい一年のスタート。日本の新年は家族や伝統を大事にする時間です。食べ物、習慣、きっぱり。全部が文化の一部。きっぱりはきっぱりじゃなくて近畿のことですね。お正月にやってはいけないこと覚えていますか？掃除しない、刃物を使わないなど。服が逃げないように。そういう思いやりが日本らしいですね。じゃあ皆さんに最後の質問。お正月で一番好きな習慣は何ですか？おせち？初詣？お年玉？コメントで教えてくださいね。私たちは初詣が好きです。新しい願いを祈るのが。ロールプレイで締めくくりましょう。お正月終わりの会話。お正月楽しかったね。家族とゆっくりできた。今年はいい年になりそう。そうだね。明けましておめでとう。遅くなったけど。今年もよろしく。こんな感じで1月いっぱい新年の挨拶をしますよ。これでお正月のシリーズ終わりです。皆さん、日本の新年文化わかりましたか？少しでも興味を持ってくれたら嬉しいです。いつか日本でお正月を過ごしてみてください。それではありがとうございました。また次回のテーマでお会いしましょう。良い一年を。バイバイ。